あ、仲良くなれたということでいいのかな。え、なんかずっと鳴き声聞こえる。てかまたあった。私だいぶ取り逃してる？道違うのか。似たようなとこ通ってるだけで。めっちゃ鳴き声聞こえるって思ったけど、これ BGM か？さては。よし。あ、またなんか出たかな。いやー、これでいいね。うん。いやー、捕まえてきたよ。いたいた。よいしょ。野菜でお家のこと思い出した？うん？うん、思い出してないかもしれない。大丈夫だね。ああ。むしろたくましくなってる。おお。そうか。今は空腹で気が立ってるから無理かな。うーん。でもしっかり食べて気持ちが落ち着けば大丈夫だと思う。おお。よしよし。乗れるように準備しておくから、それまで外で待ってて。なるほどね。ちょっとお待ちくださいと。その間なんかしてていいよって感じか。しばしの休息。うん。まあ、まず黄金の、あ、ここにもなんかある？あれは、外か、外。え、なんかさっきなかった気がする。え、どういう感じで増えるんだろう。ピカを連れ戻してくれて、ありがとうございます。え、こちらこそありがとうございます。トレードですかね。トレードできる？あ、もうできるね。これを一回すればいいのかな、とりあえず。シンラ所属のチョコボ部隊が装備している胸パーツ。まあ、これらを、とりあえずどれか一個選んで、ってことですね。大型鳥用だから、チョコボ用ってことかな？そういうことだね。なんかマー君がチョコボだもんね。これなんかある？あんまり関係ない？どうなんだろう。まあ、いかん、上のやつで。はい。とりあえず交換してみましょう。チョコボを着替えさせるときは、そこのチョコボを使ってください。ほう。ほう、チョコボでお着替え。まあ、これ、チョコボが手に入ってから、でいいのかな。うん。なるほどね。ここでお着替えと。まあ、今は意味がないはず。だよね。だよね。そうだよね。あ、クラウドさん。あー、君は僕です。チャドリーです。そうね、チャドリーくん。あれ？今作でも。もしかして、お忘れですか？あの、マテリアの研究をしてる人。で、合ってるよね。もちろん覚えてるよ。よかった。なんか、マテリアをくれる。ありがとうございました。そうそう、そのために見破るしてるところあるからね。お、どうしてお前がこんなところに？え？何そのメガネ、やばくない？僕は北条によって作られたサイボーグですよ。クラウドさんの感情を読み取ることぐらい簡単です。やばいな。実は僕もクラウドさんたちを見習ってミッドカルから飛び出し、世界中を見て回ることにしたんです。そこで。折り入ってクラウドさんにお願いしたいことがあるのですが。バトルレポートですか？戦闘データの収集か。さすがクラウドさん、うん、話が早いですね。でしょうね。でもその前に通信塔を起動していただきたいんです。はあ、かつて、ああ、これか。さっき見たやつ。通信塔をシンラが接収したのですが、そのまま使われることなく放置されてるんです。だったら僕のものにしてもいいかなって。各地に接収した意味を。僕の演算処理能力が強化され、探索領域を広げることができます。もう手に余ってるじゃん、シンラの。ねえ。いかがでしょう。クラウドさんにとっても有益かと思うのですが。一応仲間にお伺いを立てつつ。起動しておこう。クラウドさんならそう言ってくれると信じていました。グラスランダイリアの。通信と情報が登録されたり、そういうことね。まあ、やっぱり何の意味もなんかあんなもんないよね。うん。あ、それでは今回は僕がご案内しますね。あ、そうなんだ。ありがとうございます。
よいしょよいしょ。うん、まあさっき言ったけどねこれなんだろう。よいしょよいしょ。大丈夫だよ、そんなに何回も立ち止まらなくても。うん、ね、通信塔の起動。おお、これをどう使うんですか。お、おお、すごいすごいすごい。何で通信してるんだろうか。ん、何が見えるの。通信塔の起動を確認。早速グラスランドエリアの探索を開始し、モンスターの生息地、採取可能な素材などを割り出しています。はあ、え、じゃあマップがもしかしてなんか、あ、あ、やった。それらのデータを査定し、クラウドさんへの依頼項目を作成いたしました。あー、ワールドレポートです。おう、ワールドレポート。なるほど。チャドリーは世界の情報をデータ化して、新種のマテリア開発やバトルシミュレーターの開発などさまざまな研究活動を行っています。チャドリーからの調査依頼に協力して各エリアの情報精度を高めていきましょう。各地の通信塔を起動することで新たな調査依頼が発生します。まずは通信塔を見つけたら調べてみましょう。いいねいいね。クラウドさんには世界中を冒険しながら、うん、様々な依頼をこなしてもらいます、うん、そうして得られたデータを活用し新たなマテリアを開発できればと考えています。クラウドさんと僕の共同研究というわけです。ワールドレポートについて、距離をだいぶ詰めてきましたねうーん、通信塔は特にかな。バトルシミュレーター、あー、冒険の依頼項目、マテリア開発について。うーん、バトルシミュレーターはなんか変わったことある。 VR ゴーグルを使うことで場所に縛られず、うん、どこでも模擬戦闘が行えるシステム。一緒だね。それがバトルシミュレーターです。シンラの訓練用技術を拝借し、あれかな、僕なりにアレンジしてみました。クラウド、クラウドさん記憶喪失なのかなとか思われてるかな。バージョンアップしていくのでお楽しみにこれ前も話したよなとか思ってそう。召喚獣も仮想空間上に再現していくつもりです。うん、すでにグラスランドで語り継がれる伝説の巨人、はあ、タイタンの召喚獣の解析を完了し、シミュレーターに実装しました。あ、そうなんだ。よければ挑戦してみてください。ワールドレポートについて他に質問はありますか。じゃあマテリア開発についてもちょっとお願いします。冒険の依頼を達成することで取得した様々なデータは、うん、マテリア開発に使用できます、うん、どのマテリアを開発するかはクラウドさん次第です。ほう、一緒に新たなマテリアを生み出していきましょう。あ、そうなんだ。え、そうだったっけ。ワールドレポートについて他に質問はありますか。勝手に増えるんじゃなかったっけ前。あれ違ったかな。通信とはないかな。冒険の依頼項目、依頼項目、これはお話ししましょう。バトルレポートのやつ。おっと、討伐依頼、クリスタル解析、エンシェントマター調査、ライフスポット探索。ライフスポットって何ですか。この世界にはライフストリームが湧き出ているスポットがいくつも存在します、うん、魔法エネルギーに転用するには小さすぎるため、はあ、シンラにとっては取るに足らない泉なのですが、僕たちにとっては大切な星からの贈り物です。なるほど。そんなライフスポットを調べることで新たな知見を得られるはずです。うん、冒険の依頼項目について他に質問はありますか。回復とかするのかな。 HP とか。エンシェントマターってなんだ。クラウドさん、よく聞いてくれました。嬉しそう。実は未知のエネルギー反応を観測したんですエネルギーを発しているのは過去の異物と推測されるのですが、うん、現時点では正体不明。近づけば何が起きるか分かりません。その物質はまだ名前すらなかったのでエンシェントマターと名付けさせてもらいました。なるほどまさか名付け親になれるなんて感激です。今のところぜひともこの謎の異物、チャドリー君一人が言ってるだけになってるけど大丈夫。冒険の依頼項目についてちゃんと広めておかないと。広めておかないと
ちゃんと自分が名付け親ってならなくなっちゃう。クリスタル解析ってなんだっけ。各地の秘境には星の知識の断片が結晶化しているクリスタルがあるんです、うん、結晶体に詰め込まれた膨大な知識の中には、うん、その土地で語り継がれている召喚獣の情報が眠っています。召喚獣のクリスタルを解析し抽出した召喚獣のデータを流用することで、ことで召喚マテリアを強化できるはずです。冒険の依頼項目について他に質問はありますか。じゃあ討伐依頼についても。世界には厳しい環境に適応し、うん、独自の進化を遂げた、まあ、多分これは人に話しかけて各地に生息する得意個体を発見討伐しデータ収集をお願いします。冒険の依頼項目について他に質問はありますか。じゃあ特にそれはあれですね。ワールドレポート人に話すとかはないんだね。じゃあせっかくだし通信塔もさっきなんか説明受けた気がするけど、ジノン共和国が星の営みを観測するために各地に建てた探索装置です。うん、あらゆるエネルギー反応を収集し、希少なモンスターや誰も知らない秘境や異物といった冒険に必要な様々な情報を提供してくれるはずです。うん、発見した際はぜひとも起動をお願いしますね。そういうことね。通信塔の周りにはモンスターが住み着いていることが多いのでお気をつけて。そうなんだ。ワールドレポートについて他に質問はありますか。放置されてるからか。質問はもう大丈夫です。全部聞いた。さあ早速マテリアを開発してみましょう。先ほど通信塔を起動したことによりグラスランドの解析が少しだけ進みました。得られたデータをどのマテリアの開発に利用するかはクラウドさんが決めてください。なるほど。炎&冷気いいなそれ。それいいな。オート魔法変化、 HP を一定量まで減らした敵をアイテムに変えて倒します。なんかそれもいい気がする。オート固有アビリティ、うんうんうん、なるほどね。どれがいいかな。開発可能数1、在庫、うん、何が違う、なんだろうこれ。1個だけ作れて、で在庫がなんかやたらとある。うーん、まあ、とりあえず炎&冷気かな。変化もいい気がするけど。これを、もう生成するっていいんだ。お!もうこれは生成されたのか。なんかマテリアの変わったもしかして。グラフィック。ではでは、世界を巡る冒険の始まりですね。僕も始まりですね。もうだいぶ好きに巡ってるけど。あ、なんか来たよ。あ、それがバトルシミュレーターですか、もしかして。うん、勝利することで強力な召喚マテリアが手に入る召喚獣バトルコースというのがあると。うん、なるほどね。バトルシミュレーターがアップデートされた。生態解析、敵を知るには、おお、グラスランドの解析レベル1。うんうんうん。で、マテリアがもう手に入ってる?クラウドさんの回復炎のこれが?おお!もう手に入ってるんだね。やった!うん。マテリアはまだ全然ないです。へえ、そうなんだ。おいいですね。いろいろとできることが増えてきましたよ。よいしょ。はい。それではね、再開していきたいと思います。クラウドさん。はい。グラスランドの大地を隆起させた巨人、タイタンを仮想空間に再現しました。はい。召喚マテリアを生成するためにも、ぜひ、バトルデータの収集にご協力ください。はい。喜んで。で、またね、マテリア開発の、声が全部もらえるの?え?待って待って。今、グラスランドエリアの解析データが、でもゼロデータだから、あ、違うか。左下が、それか。もう一個、もらえる?そういうことだね。ああ。え、そういうことで合ってる?本当に。
で、バトルシミュレーター行くぞ。よいしょ。うん、前回と同じやつ。はぁ、チャドリーコンバーツシミュレーター。お、なんかいっぱいある。はぁ、あ、初心者の館ありますよ。これなんかもらえる？マテリアもらえるじゃん。はっ、え、マテリアもらえるよ。ちょっと待って、マテリアもらえる。え、先やろう。ちょっと、うん、チュートリアルバトルコースで戦闘のさまざまな知識やキャラクターごとのバトルの特徴を改めましてやりましょうか。うん、でクラウドとマネットで挑戦するバトルです。リーダーを選択してください。じゃあクラウドね。ね、2人目のメンバーはバレットって。まあ、こんな感じだね。よし、やっていきましょう。あ、強いのか？スタート。なんか3分の1とかってなってるとさ、ソシャゲっぽいよね、その。ウェーブがあるやつ。うん。四角で敵に攻撃。うん。で、ガードと回避。うん。ヤスガは敵の攻撃に当たる瞬間に合わせてタイミングよくガードすると。でもね、クラウドさん、なんか剣を構える、これが遅い気がする。なんか早いな。あ、これは遅いですね。はっ！ヤスガ、全然ジャストじゃないのか、これ。あ、これがジャストか。うん。ATB ゲージ。で、溜まっていって、2段階まで溜めることができて、いろんなコマンドを使うことができて、コマンドを選んでるときはウェイトモードになる。そんな感じですね。うん。はい、プレイバー。ショートカットコマンド、そうだった、そうだった。それもある、それもある。よいしょ。はい。じゃあ、ゲージを溜めまして。と。え、これが、これがありますね。よし。はい、はい。他は、あっちにもいる。へい。あ、よし。Get ready。ちょっと待ってね。違うかな。あ、次は空飛んでる。やつは、ターゲットロックオン。しとくと狙いやすくなる。そうなの。はっ、はい、はい。こう、操作キャラクターチェンジ。うん。キャラクターチェンジをするか、操作切り替えずに仲間のコマンドも使えるよっていう感じですね。ガードしながら操作キャラクターチェンジすることもできます。連携アクションを切り替えて使用したいときに便利です。おお、どういうことだ。うん、ガードしながら操作キャラクターチェンジすると、連携、これで連携がよくわからないですね。うん、まあいいか。はい、よし、連携しよう、連携しよう、連携しよう。まあ関係ないかな今。うん、空中での攻撃が可能なキャラクターは空中攻撃に移行できるアビリティで、敵を攻撃した時などにそのまま空中から攻撃を続けられます。はあ、クラウドはラピッドチェーン、リガちゃんはバックフリップ。このアイコンね、対空っぽいアイコン。うん、アイコンはヘルプに表示されます。はあ、ちょっとこうしまして、ヘルプに表示されます。左下のあれか。ちょっとクラウドさんに変えまして、アビリティで、おお、そういうことね。ラピッドチェーンとブレイバーもいける、そういうことか。うん、ブレイバー、はっ、え、届いてなくない？届かないことも確かあったよね。はい、
はい。あと、おお、うまい。よっしゃ。仕上げだ。ブレイバー、ブレイバー。よし。ちゃんと経験値と AP 獲得してる？これ。本当に？シミュレーターで獲得できたっけ？意外と準備で、おっと、強そうなやつ。うん。さあ次は、バーストゲージをヒートさせる。うん。まずはヒート状態にして、で、敵が崩れ落ちて、バースト状態になる。バーストゲージは弱点属性による攻撃やアビリティ見破るで判明する出来事の様々な攻略条件を満たすことで、ヒート状態にできます。はぁ、あ。バーストゲージがヒート状態になる。うん。で、ヒート状態の時に、アビリティや魔法を当てると、バーストゲージが一気に溜まる。普通の攻撃じゃダメなんだ。へぇ。呼んでなかったかな、私はと。だから、弱点わかんないから、まず見破るをして、あれ、バーストゲージは効率的にダメなのに適したアビリティもありますって言われてる。ああ、バーストスラッシュフュエルバーストバックフリップ。なんかそれもヘルプで出るのかな？ちょっと見てみよう。特になさそう。それは覚えるしかないのか。私がやりたいことは、やりたいことは、なんだったっけ？見破るだ。見破る。うん。弱点は、炎、氷、炎、霊気。で、弱点属性の攻撃でヒート状態にできる。うん。または、正面にバリアを張っているときは、背後から強力なアビリティ攻撃を当てるとヒート状態にできる。なるほど。とりあえず、では。お、お。ほい。ほい。あ、ガード。ガード。お、お、お、あっち行った。よし。マジック。ファイヤー。で、ヒート状態になった。で、ここで、アビリティを当てたいかな。こういう感じで、当てると。ああ、ゲージ溜まりやすい気がする、確かに。うん。で、バースト中ね、いっぱいダメージ与えれるんだよね。うん。バースト中に固有アビリティで攻撃すれば、ATB ゲージが大きく溜まる。はあ、ほう。あ、じゃあ、なるべくアビリティで溜まったら、ちょっと、もうちょっと。だから、溜まったら、すぐないと、バースト状態になってたらもうアビリティを使いまくれば効率がいい。やったね。やったー、マテリア手に入れたー。うん。この感じでちょっとマテリアをどんどんゲットしましょう。これおまけでユニークもするな、でも。うん。ちょっと、クラウドさんやった後、あとおまけでやろう。よいしょ。近くで剣による攻撃を行うね。うん。長押しで戦う。すると複数の敵を同時。回避後、これよく使う。うん。あの、破攻撃の弱いやつ出してる感じの。で、回避した後に長押しだと、空中の敵には空中突進斬り。そういうことね。とりあえずこうでしょ？これが全体なんだね。長っ。だいぶ範囲広いか？デフォルトアビリティブレイバー、ラピッドチェイン。うん。ね。ブレイバーはとどめの一撃とかに良くて、ラピッドチェインは空中攻撃に移行できるから、そのまま空中で戦うもできるみたいな感じかな？アビリティ、こっちでなるべくやっていこう。ファーストスラッシュー。ラピッドチェイン。よいしょ。はい。チア、これ強い。あ、終わった。うん。次に備え。うん。
ね。VR ゴーグルみたい。そう、VR ゴーグルです。さあ、スタート2。次は、モードチェンジ。そう、これね。ちょっとラグがあるというか、まあなんか、条件があるんだけど、多分。うん。だから、アサルトモード、敵を弱らせて一気に畳みかけるブレイブモード。うん。はい。さあ、弱ってるかな。よいしょ。ラピードチェンジ。バーストじゃない。こっちがブレイブだから。よいしょ。結構して、強撃。強撃は、あれだね。まあ、強撃はいいとして、ブレイブモードは、近接攻撃をガードするとカウンターしてくれるやつだね。うん。で、回避すると勝手に戻るっていう、一緒ですね。集中していくんですよ。はい。これ、長押しか。長押しで、こう、バシバシバシだっけ。あれ、どうだったっけ。ふふふ。まあ、そんな感じですね。うん。よいしょ。そんな感じです。炎をゲットしました。うん。パチパチありがとう。ヘルプ表示オフにしてる。オフになってないと左下に見えてたから。うん。そんな感じかな。バーストゲージ、溜めやすいスキル、なら下の文字に、リキーパー効果大。はぁー。あ、そうなんだ。それのことなんだ。へぇー、書いてあった？あんま気づいてないけど、とりあえずタイタン行きましょう。うん。バトルの難易度。召喚獣クリスタルを解析すると、解析した召喚獣を弱体化して戦うことができる。ああ、だから強い召喚獣だったら、クリスタル解析を待つのもいいんだ。そういうことか。どうしようかな。どうしようかな。この3人で行こうか。なんか、ラスボスの時もこの3人だった気がする。前回。タイタン！さあ、スタートだ。いきなりなんか、おぉ。おぉ、あ、ダメか。痛い。おぉ。これはどうなの？あ、なんかいっぱい出てるか。とりあえず戦わないことには。よいしょ。はい。ブロックできてないか。間に合ってないか。やばい。ケアル、ケアル。ケアルが弱い。これは。よいしょ。強いね。じゃあ弱点を見破りたい。よいしょ。よいしょ。お、追ってきてる気がする。追ってきてないかな。やばい、回復だ、回復だ。あ、こっちに向かってきてる気がする。とりあえずブレイブモード。これはガードできない攻撃か。やばい、無理だ。ガード、あー、痛い。マジか。よいしょ、よいしょ。うん、開け。ガードできるやつはね、わかんないですけど。よいしょ。ほい。これは届かない。届かない。よし。さて、どうしましょうか。アビリティ。あ、近づいてきてるな。祈りは、HP、回復の味方の。ああ、そうか、ぶちかましい。やばい、強すぎる。ストーンが、あ、ダメだ。ちょっとこれは強すぎますね。なんか全然違う気がするぞ、レベルが。うん。ちょっともう一回だけやりましょう。何を確かめたいだったかな。
なんだったかな、攻撃を知りたい感じかな、とりあえず。ガード。これはガードできるんでしょ？これもできるんでしょ？これもできて。これが多分無理？ちょっと今、ずっと押してなかったけど。あ、ぶん投げる。なんか。よいしょ。やばいやばい。よいしょ。距離を取る。距離を取って。よいしょ。エアロン、アビリティ。あ、遠いか。クロノフォース。自分の周囲に結界を張り。はい。細くなった？なんかあんまりなってる気がしない。ダメだ。攻撃範囲は広いね。見破れてないか。そっか、見破りたいんだったか私。とりあえず、あ、やばい。見破る。調子に乗る。あ、あ、弱点稼ぎね。で、特定の技をガードや回避し、反撃するとヒート状態にできる。マリアを破壊すると通常より長くヒート状態にできる。なるほどね。それを見たかったんだね。いや、やばいやばい。いや、やばい。これ無理だなぁ。私がしっかりしない。ストーン。いた。決めたな。ダメだ。強い。まあ、これは今、戦えるけど、勝てないってことだね。ダメージとか全然違うもんね。まあ、いいでしょう。これとかも別に。まあいいかな。とりあえずは。華麗な勝利、お見事です。あ、とりあえずチュートリアルはね。いや、タイさんにはボロ負けだったけどね。お会いできるのか、今からワクワクしています。はい、ありがとうございます。いや、あれはあれは負け夢ってくらいすごかったね。とりあえずこっちの炎溜まってるか。とりあえず成長させたいっていうのもあるもんね。HP アップ。で、ティファちゃん何かつけれる。なんだろう。そうか。チャクラ。で、炎が一個あって、これ召喚か。まあなんかつけとくか。マジックポット、この召喚マテリアはレベルアップしません。はい、とレベルアップするやつってあるんだっけ。とないよね、どれも。で、他はここが一個空いてますね。よし、変化。でも誰が何持ってるかすっごい忘れそうなんだけど。これさ、召喚が、埋まってたり埋まってなかったりしてるかな。よいしょ。とりあえずみんななんか召喚銃持っとこうか。これでいいね。よし。じゃあそんな感じで、あ、もうピコの様子いけるいける。よし、じゃあまた遊んで、あとは召喚のなんか解析を進めたいですね。一個進んでだいぶ変わったりするかな。いや、ピコの準備できたよ。やった。この笛を吹けばいつでもチョコボを呼び出せるから。チョコボゲット。チョコボを呼び出す。ね、R1 で笛を吹いて呼べるんだね。各ワールドエリアごとにチョコボを捕まえるなどすると、そのエリアのチョコボを呼び出せるようになります。
あーだからエリアごとなんだね。チョコボに乗るの初めての人もいるよね。はいはい。じゃあうちの練習場を使っていいよ。案内するね。あーでも一頭だけ、1話どっちで読む？第1話かな。1話だけなんていいのかな。あれチャドリー君こっちにいる。そう、こっちが定位置なんか、本当は。どこだい？どこだい？レースに出るチョコボを調整してるんだ。はあ、レースって？チョコボレース。ソーサーで開催されているチョコボレースのことだよ。うん。ワールドソーサー行けるのかな、今回は。グリーン牧場も出るの？父さんと母さんがいなくなってからは一度も。うん、でも近いうちに出るつもりだよ。うん、どうしても勝ちたい相手がいるんだ。まあ、お兄さんたちはレースに出るわけじゃないから、とりあえずチョコボに振り落とされないように。お兄さんたちになった。それじゃあチョコボに乗ったら声をかけて。 R1 でチョコボを呼ぼう。よし呼ぼう。あ、来ましたね。乗りましたね。そんでチョコボ呼んだよ。よいしょ。ほい。いい感じだね。じゃあ軽く走ってみようか。軽く走ってみようか。うん。チョコボの乗り方をタイムアタックレースで練習しましょう。旗を1番から順番に回りゴールを目指します。なるほどね。はい。ダッシュでチョコボ。おお。さあ、私はちゃんとできるんでしょうか。これ、ダッシュ中に R2 とか、え、もうダッシュする？どっち？あれ？よし、これ R2、一回押せばいいのか。はい。これ一回押しても、もうなんかできない？またできる。ああ、今スルーしたな。これスルーしたらダメだよね、多分。そんで？ダメなのか。ダメなのか。こことかいけないの？ショートカット。よいしょ。これずっと猛ダッシュしてる。あと一個。はい。内回り。あ、そこでフィニッシュ？はあ。まあ、初めは誰でもそんなもんさ。慣れればもっとうまく乗れるようになるよ。はあ。いろいろありがとね。あ、そういえば、お姉さんたちお金ないんだよ、ね。そうなんです。あんまりないんです。仕事があると思うよ。はあ。神羅の軍隊もいなくなって落ち着いたみたいだから、行ってみれば。牧場になんか増えたってこと？ついでにクリーンの依頼を受けてやってくれない？なんだか困ってるみたいなんだけど、僕には話してくれないんだ。クリーンずっと元気がなくって、妹は母さんが大好きだったから。何でもやしてく？あ、いや、何でもや、いや急ぎたい。お金かかるよね。そうなんですよ。何でもや手伝うの楽しいしね。そういえば何でも屋でしたね。うん、クラウドは何でも屋の仕事をしています。ね、世界の各地で困っている人々からの仕事依頼クエストを解決していきましょう。で、この真ん中のやつでマップのクエストメニューが開くんだね。うん、クエストを目的地に設定することもできます。 OK、 クエスト掲示板があるの。はあ、じゃあそこで仕事依頼を受けると。うん。そんな感じね。で、クエストを解決していくと、好感度が深まったり、パーティーレベルが上がったりする。ファストトラベル、よし！うん。チョコボストップがファストトラベルの先なんだね。まあ、駅みたいな。うんうんうん。ね、使われなくなったチョコボストップが点在してるから、それを修復してるとファストトラベルのあれが解放されるってことだね。うん、
コボストップのファストトラベルは各ワールドエリアのチョコボを呼び出せるようになると使用できます。あ、呼び出しが先なのか。じゃあ、あ、新しいクエストが発生した。おーおーお、こういうことクエスト、あー、これね。オッケーオッケー。それはそうとですよ。ちょっと一回もう一回レースできる。ちょっとお願いします。さっきはやってしまったのでよし、ちゃんとね、よいしょ。ラッシュ中に R2、 あ、またやってしまった。猛ダッシュ、猛ダッシュ、これはダッシュしてる。これはダッシュしてるよね。みー、 A は A ってなんだ。丸がブレーキ。よいしょ。そんで、よし。いや、これタイムが、よいしょ。これ、あー、そっかそっか。あ、全然ダメだ。え、これ31超えなくちゃダメか。なんかスタートがさ、遅いんだよね。これ。よいしょ。これなんだ？これダッシュしてる？はい。よし。はい。はい。で、第8、今の。第7。お腹すいた。よいしょ。あー、あともうちょっと。今のでいいんだ。ほう。じゃあいいや。でいいんだよね。あ、違う。獣の爪っていうのがまだ。あ、そういうことか。初級、中級、上級。ほう。そういうことね。このスタートがさ、いつも遅いの。なんでだろう。タイミングある？最初からやってたらダメみたいな。よいしょ。あの、引っかかるのやっぱ良くないの、多分。あー、やってしまった。よいしょ。ラッシュ中に。こうして。でもこれも猛ダッシュしてるもんね。バツは何もない。ちょっともう一回もう一回。あれ、バツ押しちゃった。もっと練習した方がいいね。そうね、もっと練習した方がいいね。よいしょ。うん。さあ、ここで、あ、やっぱ遅いスタート。何が違うんだろう。なんでだろう。その謎がわからないと、この後まずいぞ。よいしょ。ほい。ほい。よいしょ。よし。あー、でもまだなの。やっぱ開始のスタートが遅いから。そこがちょっと参ったところですね。あー、お腹が。これ遅いんだよね、最初の。ちょっと操作方法を一回見た方がいいかもしんない。はい。ああ。よいしょ。よいしょ。
まあ、だいぶダメですね。ちょっと三角でバツでリトライにしてほしい。レースでも通用すると。再確認する。ジャンプ。あ、丸ジャンプなの？いや、操作がそれしかないな。普通の操作はないのか。え？でも方向キーは移動の方向だよね。右は？右はこうだよね。これは歩く。これは歩く。じゃあ、動いてないときは意味ないか。これもダメか。ダッシュが R2。ダッシュ中に押すと、もうダッシュ？じゃあ、スタート、こう、違うな、なんか、スタートで、こうする感じがいいのかな。え、どうなの？移動してて、こう。なんかそんな気もするな。あ、でも長押ししないと結局、ダメなのか？ちょっと今、操作をいろいろやってます。長押しってわけでもないなぁ。2回。こういうもんか？こう、こう、こうやってこう。ああ、ダメだなぁ。こうやって、こう？これは遅いのでは？早くできないのかな？ちょっとわかんないな。3、2、1。操作受け付けてないもんね。L3 を仕込んでた方が早い印象。お腹が、お腹空いてます。まあ、スタートなしみたいなものはないのか。やったー！ないんだな？なんかない気がする。最初何も受け付けてくれないかな。それでいいとしましょう。スタートダッシュはなかったということをしましょう。そんで、なんかクエストが、あるよ、みたいな。そんなマークかな、今。よいしょ。ね、クエスト、なんか受けてみましょう。何か困ってるらしいな。困ってるらしいな。お兄ちゃんから聞いたんですね。お花を摘みに行きたいんですけど、モンスターのせいで行けないんです。そうか。お花は我慢できないよね。そうか。お花を集めて、これを作りたいんです。お母さんがよく作ってくれたんです。私も作りたいのに。お花のリース。お花のとこまで行けなくて。ねえ、私たち積んでもいい？もちろん。クラウド、どうかな？どうかな？引き受けよう。ちょっと両親は複雑な事情がありそうですね。グリグリに頼むや。話してくれないって言ってたじゃん。お花はミッドガルが見える丘に咲いています。ちょっと遠いけど、チョコボに乗ればすぐです。よろしくお願いします。はい。なるほどね。チョコボに乗ればすぐだと。そう、これは、どうだ？なんか意味あるかな？これをつける。カスタマイゼーション。
なし。これ選んで。じゃあ混んでいいかな。っていうこと？まあ、ただの見た目かな？そうなってくると。あ、チェックだ。うん、ただの見た目かな。ほんで、あ、だいぶ遠いんですね。だいぶ遠くない？ここだったっけ？違うね。この先で全部 2000m とかでしょ？間違えた、間違えた。方向的にこっち？今どこ向いてる？遠いんだけど、目的地的にどうだ？ファストトラベル。そういうことね。あ、なんか電波塔、ダメだ、クエストの場所がわかんない。なんでだ？なんでだ？なんでだ？もっと上か、もっと上か。ちょっとなんか録画時間全然なんだけど。